しました。このバスは湯本駅前発イオンモールいわき小名浜経由小名浜車庫行きのワンマンカーでございます。ご乗車ありがとうございます。次は天王崎でございます。
か美味しい。めっちゃ辛いじゃないかなと思ったで、あっちから来るって予想してたんですよ。こっちずっとこっち見てたら、あっちでしたね。やばいのが、長くなる話すと。マジ正解な道を選んだと思う。はい。あいつやばい。マジ今日。もう私喋ってないんですよ。マジそんなやばい。なんか。もうやばい。やばい。やばい。まだまだね。
次は、
変危険ですので、走行中は歩かないようお願いいたします。次、止まります。お降りの際は、バスが停留所に停車し、降車ドアが開いてから出口に行くようお勧め願います。ございます。
際はバスが停留所に停車し、降車ドアが開いてから出口の方へお進み願います。お降りの方はお近くの降車ボタンでお知らせください。次、止まります。お降りの際はバスが停留所に停車し、降車ドアが開いてから出口の方へお進み願います。